ちょっと今からですね、こちら泊まりに来てるんですけど、今日は10万円払えドッキリをねしたいと思います。酔っちゃってバタン球してたんだけど、椅子にエクチェアあるじゃないですか、エクチェア座ってとか倒れちゃったんですね。で壁に穴っていうか、へこんじゃってないですよ、頑丈なね壁が。へこんでバンバン落ちちゃう。僕が払うんで本当は全然払わなくていいんですけど、先に謝っておくよ。この動画を見ている水野くん、ごめんね。行きましょう。水野さん、俺んちの家賃知ってたっけ、いくらか。家賃、そう、その通りでございます。水野さん、こっち来てみ。いいよいいよ、映んなくても大丈夫だから来てみ。つまりこれは何を示しているんですか、水野さん。俺が言ったの、開いてますね。これは何を示しているんですか、これ。僕の今までのね経験からするとね、これを直すのにはね高いですね。どれぐらいだと思いますか。壁紙を張り替えるとかとはね、また別な話になってきましてね。こうなってくると、まあこれ10万ぐらいはね請求されるんですね、水野さん。10万ぐらいはね、はい、出るときに。水野さん、はい、結構深刻ですか、状況は。詳細を話すとね、このエグチェアに寝ちゃったわけよ、ここで。俺が朝5時ぐらいに起きたらどうなってたかって、これが倒れてたのね。その時はもう水野さんいなかった。その時は何も思わなかったんだよ、ガラスひび入ってなかったし。思ったんだけど、後から聞いたら、このありさまですよ。結構ピンチですよ、これ。どうします、代表。代表、はい、ということでこれ以上やるとね、水野さんがかわいそうだから終わりです。ここで終了。水野さん、嘘だよ。水野さん、嘘ですよ。大丈夫ですよ、安心してください、履いてます。水野さん、大丈夫ですよ。めっちゃビビってんじゃん、水野さん。ドッキリ出ていこう。ということで、壁が陥没しちゃってんのは事実なんですけど、水野さんがやったのも事実なんですけど、まあね、10万円とかないんで大丈夫です。僕が払いますよ、水野さん。しっかり管理できなかった僕の責任だと思うんですね。それは問いませんね。ということで、ちょっと僕は引きずってました。悲しいですけど払いましょう。